東芝ブレイブルーパス大野仁です。第3回西南ラガールキャンプ in 釜石に参加予定だった皆さん、今回はこのような残念な状況になり、悔しい思いをしていると思います。そんな中でも、各自がしっかり今自分にできることをやりきり、またラグビーが再開できるときにレベルアップして帰ってきてください。僕も頑張ります。一緒に頑張りましょう。